おす、日進月歩、塩田正宏です。今日はですね、正中線について、勉強しに行こうと思ってます。動画で結構正中線って色々出てきたと思うんですけども、なんぞやそれみたいな。で、いい練習方法があるので、今日は公園に行って撮影しようと思ってるんですけども、今まで動画でアウン会の阿久澤先生であったりとか、謙信先生は、正中線を使っているというか、理解されていて、技をかけてるんですよね。で、皆さんも正中線、自分の正中線はどこにあるのかって知りたいじゃないですか。その時によく平行棒って出てくる。平行棒出てくるけども、実際にね、平行棒を使って練習とかしてないでしょうし、どうやって練習するのかもちょっとわかんないと思うんで、今日はね、公園行ってちょっとそれを勉強しに行こうと思います。ぜひ皆さんも学んでみてください。はい。はい、公園にやってきました。で、正中線って、アウン会ではよく言うでしょうけども、他の武道でも言いますよね。いや、よく聞きますよね、正中線って。聞きますよね。なんだろうな、合気道では正中線って言わないんですよ。中心軸。でも中心軸はちょっと違うんですよね。この前聞いた話、中心軸と正中線は違うなって思ったんですけども、その正中線が分かると、正中線って自分のこの不安定な、状態ですよね。例えば鉛筆を一本立ててて、その、グラグラじゃないですか。その状態を、その自分の中で見つけるっていうことで。そうですね。そこは、また重ねるといろいろあるんだけど、簡単に言うとそう。はい。で、それができると、例えばアウン会的にはどんな技ができるんでしたっけ？いろいろできますよ。ちょっと待ってくださいね。普通の上げてとか、普通だったらぶつかるところを自分の正中線とか取るから相手が不安定になってこうやってなんかかけたりとか、なんか相手が来るのにも来るとかに対して取ったりとか、それ自分の正中線が分かるから相手のとの線を合わすことができる。自分の正中線が分かるから、自分の正中線があります。はい。で、それを分かったこの正中線をまた相手の方にエクステンドする。エクステンド？伸ばす。で、伸ばすから、相手が入ってきた、スーッと入ってきたのを、センサーとして、なるほどね。入るって、なんかタイミングで、これで、入るとかじゃなくて、自分のこの線が合わさってるからスーッて入って剣だからね、本当は。よく阿久澤先生とかもセミナーとかでこれはハリーとかパリーとかじゃなくて剣を持ってるからここにスライディングして入って切ったりとか、これが技になってくるっていう。だけどじゃあハードルとしてじゃあ正中線は何ぞやってどうやって体をまとめればいいのか。で、さっきマイクさんから見せてもらいましたけども、そのイチロー選手であったりとか、言っていいのこれは。いや別に。いろんなそのスポーツ選手も正中線を取っている。だからこそ、なんでしょうね。例えば他の人だったら、その太ももに負担がかかっててすぐ動けなかったりとか、正中線が取れてるとその力みがないから、スムーズに動けるっていうこともできるんですよね。なのでいろんなスポーツにも活かされるし、あと反射神経が上がるんですよ。なので今結構有名な方はもう見てもやっぱそういうことが整ってるって分かるじゃないですか。大谷翔平もそうなっているので、他の人よりもね、反射神経がいいんですよね。なのでちょっと皆さんもそうなんだって思っても実際に使えたりすることができないまま終わってしまう部分があるんで、今日はじゃあそういう正中線の取り方を説明していただけたらと思います。よろしくお願いします。お願いします。じゃあ例えばこの平行棒に乗りました。でこの時じゃあ、下半身を振ります。でこれを骨盤から適当に振ってたらこれね結構怖いんですよ。筋肉が、なんかいろんな支えをやらなくちゃいけないし、重心がバラバラなんですよ。今のは正中線を取ってない場合ですね。で、正中線というよりは、正中線を、一つ、微調整をかけるのが、この頭の頭蓋骨です。で、顎とうなじあります。ヒンジみたいな感じで、
これだったら脊椎の一番上なので、これをいじれば全部が動くはずです。なので最初はちっちゃい動作でも構わないので、これを顎を下げて、顎を上げて、顎を下げて、顎を上げて、顎を下げて。なるほどね。そうすると、こういった連動が可能になります。そうすると、どうかな。コントロールが頭から来てる。そうですね。あと手が揺れてないしね、さっきみたいに。なんか筋力で支えてない。少なくなります。なるほどね。いや、分かったぞ。いや、だからこれ平行棒でやると分かりやすいですね。自分の体が道具だったら、頭のこのツールをまず活かせないといけない。はい。活かすためにこれを設定するんですよ。だから、これで重力が働いてるこの状態で、うなじをちょっとこう伸ばして、最初は別に勢いを軽くつけるためにこう動き出して、後のコントロールは頭に任せる。顎、うなじ、顎、うなじ、顎、うなじ。で、それが最初のところですね。で、次は、これが大体分かってきたら、次は結構簡単なんですよ。自分をただここで支えて、まあこれでもいいし。で、下から、ただ、こうやってつま先立ちになって、少しずつこう構造を作っていくんですよ。で、ちょっと分かんないんだよね、見ても。だから、ちょっとやってみます？構造を作っていく。これだと完璧に浮いてます。足も浮いてます。はい。足が何の支えにもなってない。これを、この状態だと、まだ浮いてます。で、足は、多少は支えてるけど、ほとんど支えてない。この足の支えをゆっくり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 、自分の骨盤にここまで来るように感じるんですよ。で、逆に、こっちで支えてるところが、こう落とした時にこうなってはいけない。ここでマッチングしてるんだったら、ここまで来て、で、合わさったなと思ったらこう入ってる。で、この状態で若干不安定になるね。OK。一回これ全部消して。で、ちょっと僕を押してみてください。でも、ぶつかるでしょ。はい、ちょっとぶつかります。ぶつかる。OK。一回さっきので、グッて自分を持ち上げて、で、足をくっつけて。で、ちょっと顎とうなじ。これ最初。うなじをこうしたとき、少しこう勢いつけていく。そう。それで、顎を下に出して、顎を下に行くと足が上に上がる。反対。そう。完全に頭に頼った方がいいですね。他は意識しちゃうと逆になっちゃったりするんで。そう。で、別に逆のパターンでもいいんですよ。はい。それはあくまでも、一つに集中するっていうことで。はい。いろんなことを観察した方がいいから。でも、とりあえずそこに、定義してるだけ。で、次は、こういう感じで、自分がもう、ここに乗ってるっていう感覚を作ってください。そうすると足軽いですよね。で、足が軽い状態で、こうなってるので、ここで支えてるので、ゆっくり下から少しずつなんかこう構造が上がってきません？きますよね。そうするとこの上からぶら下がってるところが少しずつここにこうマッチングする。そう。感触だから分かりにくいんですけど、やってみてください。はい。今みたいなこの平行棒がなくて立った状態は膝は曲がってるけども太ももに負担がない立ち方になってるんでしょ？いや、かかってない。だからこれですよね。はい。こう膝を曲げた時にみんなほら太ももに筋力を感じちゃうじゃないですか。で、今は太ももに膝は曲がってるけども感じてないんですよね。それがやっぱ負担がなくて、すいませんね、一郎の話になっちゃうけども、やっぱ最初に初動がちゃんと早く、だからさっきの反射神経の話ですけども、
そういう筋力が、このね、太ももにかかってない時は、もう素早く動けるってことですよね。動けるってことなんですよ。筋膜とかいろんなものが働く。なので、まあ、ボクサーとかもいろいろいるけども、骨筋力いってたらこれが一歩遅くなっちゃうから、ちゃんと今みたいな状態でこう立ち続けていると。浮いてるような感じがしません？なんか。しますね。OK。はい、じゃあもう一回それでちょっと軽く作ってください。はい、ちなみに、これやったことない？やったことないです。ないんだ。はい、なんか、まるで言わせようとして。でも実際は、ね、久々にやったんですよね。そうですね。だから今回は。ちなみに、西尾さん、ロバート先生のところに習いに行ったのが久々だったんですよね。ちなみに、7年前ぐらいに塩田合気道の会員さんだった方で、今日なんか会うからたまたまね、来たっていう、今日は偶然のっていう。ただ、全く新しい情報っていうことで。うん。で、まあ、軽くこうやってセッティングしてください。その、下からが盛り上がってくる支えと、上からこうやってこう、つってるところ、ここでマッチングして、で、それがだいたい、じゃあ声かなと思ったら、ここを戻して、で、普通に僕を、それなくさずにちょっとグッと、そう。軸で押して。他の鍛錬いろいろなされてる方なので、はい、体が、結構しっかりしてるんですよ。はい、だけど、今のタッチだと、軽くて僕が吹っ飛ぶんですよ。そうすると僕のこの重みが感じないんですよね。そうですね。で、これが、また、例えばじゃあ、まあ、足をかける技だとしたら、普通にじゃあ、かけてみてって。これ、いいよ。グッて。はい。グッて。そうすると、こうなっちゃうよね。ぶつかる。で、もう一回セッティングして、セッティング大体分かったら、それなくさずに、こう。どんな感触なんですか、その西尾さん、今の。全然力感がないですね。でも、やってることは一緒で、足でかけようとはしてるんですよね。でも、こっちが整ってるから、でも、それ面白いですよね。なんか、じゃあ手がダメなんだとか、いろいろ思うけども、こっちが整っていたら手とか、そういう問題じゃなくて。そう。それ面白い。自分の体が整ってないから、これがうまくいかないって。体を最初整えないと、小手先の、技が難しい。ちなみに、この感覚を身につけたら、椅子で全然できるんですよ。椅子で、こう、支えて、で、ミニバンみたいなのを、できるんです。こうやってこう、ただ自分を揺らして、ここを何もしないで。ただ自分が足から、そう。でもここを響いちゃいけない。あ、いいよ、それで。そう。それで適当になんかじゃあ下げてみたいな感じで。どう？そう。こう。重心、今、普通にこう下げようとして。ぶつかる。でも、重心を今、こう、ほら、ずらしたっていうか、ほら。僕の重心をこう前にずらして。前出てるけど、ここ軽くなってるし、僕の重心まで取られてるってわかります？なんか。僕は不安定になってます。不安定になってるし、僕は何もこう、抑えてるって言っても、ほら。それで今、ダンって下にこうやってこう、そう、こうなるわけ。確かに。じゃあ最初、じゃあこういう時は、こうなってるわけですよね。そう。うまい。そう。いや、これがあるからね。感覚がわかる。早いんだよ、これ。ね。俺、だから、これ秘密兵器って。だから、じゃあ、今のこれじゃあ僕が正中線取ったっていうところ。こうなって、これが。正中線、自分の、安定しちゃってるから、こう。そう、安定しちゃうと、ここで僕に何も響かない。で、共有、そう。こっちの方が、そう。こういう取り方。で、これがあくまでも自分の体のしつけっていうか、自分の体の状態をどうやって微調整する、こう入り口がすごいわかる。いつまでもなんかみんなこう、なんか肘がこれかなとかさ、流派はいろいろ形は違うけど、なんかこう違うところになぞってるわけ。問題はこの頭蓋骨のこの調整と、あと下からの構造の調整で両方やるんですよ。だからこうやった時に、これをやった時に、これでこう自分でまず取る。で、下からこうやってこうスッてこうやってこう取ると、これもちょっと違うでしょ。でこれをこうスッ
そうすると僕とあなたもリンクしてるから、そう言ってこう。だからパターンはいくつかあるわけ。この重心をこの間で動かすことだってできるから。でもその発想も大体みんなないから、なんか一個のものを取りましたって以上、違う。動作の中だから重心なんてもう、ね、崩れちゃったり、一個ってないから。あとちょっと気になるのは、その上半身はいつもそうやってる時ってこうまっすぐなのはわかるけども、ほら柔道とか今の大外刈りみたいなのやるときに、体が結構こう曲がった状態とかでも、正中線って取れるんですか？それって。正中線ってあくまでも感覚なので、はい、この軽い感覚、合わさったこの重心、だからなんか正中線っていうと勘違いしやすいんだよね。なんかこうパッとまっすぐ立ってると思ってて、はい、いや実はジグザグとか全然あるんですよ。なるほど。だからこの重心が合わさったところがなんだろう、無重力みたいな感じになるところがあって、でそこの操作とか。はい。じゃあ今みたいに最初まっすぐ立ってこう練習して自分の正中線を確かめるけども、その正中線が分かったら別にいろんな体勢に自分がなったとしても大丈夫なんですよね。なんか分かってれば。言っときたいのが、これは最終の形ではない。こっからいろいろ調整しなきゃいけないけど、はい、これがある種普通感じにくい、こうハードルを一気に素人でもここまで持ち上げれるハックっていうか、もうちょっとこう、トリックっていうか。西尾さんはこの武道の経歴があるとしても、今初めてこれをやって、ビフォーアフターでこう変わったじゃないですか。また多分その別の日になると一旦忘れるじゃないですか。で、何回か繰り返していけば自分で取れるようになって、そういった動きが最初からできるようになるっていうことですね。でもこういった感じで今わずか3分ぐらいの稽古で、できるっていうことを、実感していただいてね。ロバート先生の稽古にもね、そういった練習を結構できるのと、僕も今、結構やってたりするんで、で、合気道でも確実に必要なのと、じゃあ合気道の話で言うと、成田慎十郎先生とかってね、腰の上にこう乗ってるというか、それで技をかけるんですよ。一旦は外して戻るのか。そうするとなんか相手がもう崩れちゃうみたいなね、現象とかって絶対正中線だなって思うところとか、この動画上がるときには上がってない先生かもしれないですけども、加藤先生っていうね、陣トレをやっていただいてる先生も、その正中線を取る達人だと思ってるんですよね。なので、今すごい正中線の必要性を僕は感じてるんですけども、こういったことで訓練できるということなので、皆さんも練習してみてください。では。はい。